お前自主練とかしてんで、ボール拾いしろよとか。いい。D のやつが自主練しちゃって、うまくなんねえから、もうやめろよみたいな言われて。で、そこで、やっぱり僕も1年生だし、もっとメンタルも弱かったんで、はい、でもそんな言って、なんか、自主練もやめるわけにはいかないんで、って思ってたんですけど、本当もう涙が止まんなくて、そっから。はい、で本当もうダメだと思って、もう寮に帰って、もうシャワー。浴びに行って、本当もう、号泣して。で、その時にやっぱり、こう、人を馬鹿にしたりとか、まあ、人を悪く言うのはやめようって思ったし、まあ、本当に見返してやろうって思いがそこで一層強くなって。はい。おまあ、それが結構、きっかけにはなりましたね。あの、人工芝なんですけど、練習は。それは A と B しか使えないですよね。うん、山奥にある、タモギノっていう土のグラウンドを C と D はやるんですけど、まあ、そこでまあバスがあったら行けるんですけど、バスがない時には走って行って、まあ片道40分ぐらいなんですけど。はい。10分ぐらいの感じで言わんとってくださいよ。もう行くだけで練習やん。ほんまによ。それでもうきつい中、また練習して、もうそれでまあ5時ぐらいに終わって、でまた走って帰って、また人工芝で、まあ A と B の練習終わって、もう中学生が練習してるんですけど、まあ、その小さい隙間で自主練してましたね、ずっと。すごっ。ちなみになんですけど、周りの子たちは自主練はあんまりしてなかったんですか？その自主練量で言うと、龍鳳くんがやっぱり多かったんですか？いや、みんな結構自主練してて、山田の子ってすごい自主練するんですよね。まあ自主練してた自信はありますけど、周りもみんなしてました、してたんで、まあそれに環境に引っ張られてって感じで。なるほど。それでまあ3年生になった時、スタメンで夏も終わり、はい、選手権はいい感じだったんですか？はい、選手権は初戦敗退で終わりましたね。全国の初戦敗退ですよね。そうですね。それで、スタメンですか？それを初戦ティング。スタメンです、スタメンです。まあ、スタメンだったんですけど、まあ、1回戦で終わって、まあ、高校選抜にすごい入りたくて、僕。で、でも1回戦で終わったら、もうほぼ高校選抜なんて、ノーチャンじゃないですか。はい。それで、まあ、終わっちゃったなって思ってたら、なんかいきなり連絡来て、はい。1回戦から3回戦まで、で、負けちゃった子が、一次選考みたいなのがあって、はい。で、まあ、30人ぐらい集められて、紅白戦をしたんですね。はい、みんなが選手権まだやってる中なんですけど、はい、それで1次選考が終わっても2次選考がまだあって、1次選考の合格発表が選手権決勝の試合終わるじゃないですか、はい、で、あのモニターに、はい、あの優秀選手みたいな発表されたの分かりますか？はい、そう、それなんですよね。あれで発表された？そうです、そうです。ええー、だからもうで、みんなでその30人ぐらいでこう隣に座って見てるんですよね、みんな選手権決勝を。それであのモニターに表示されるんですよ、教習所の合格発表みたいな。ほんまに。そうそう、まあキーパーディフェンスって来るじゃないですか。それでディフェンスでなった時に自分の名前があって、はい、うわ、いやもうほんと興奮っていうか、もうほんと夢物語ですよね。自分はほんと何もない状態からスタートして、はい、あの選手権の優秀選手に入らせてもらって、で本当になんかこう考えられないじゃないけど、まあ、レギュラーになりたいっていうのは思ってたし、本当高校選抜に入りたいって思ってたんですけど、まさか自分がっていうのはありましたよ。なぜそう3年間こう振り返った時に、他の選手にはない自分のすごいところみたいなんで、なぜスタメンになれたのかとか、なぜ結果プロになれたのかみたいな、他の選手より勝ってたところありますか？まあ、やっぱり自分を信じれるようになったんですよ。今もそうですけど、ゲーム感覚じゃないですけど、まあ、いろんなこと言われたし、はい、いろんな壁とかあったんですけど、まあ、そういう時にどうやって乗り越えていくか、その時に自分をどんだけ信じれるかっていうゲームみたいな感じで乗り越えてきたんですけど、はい、うん、それでやっぱり自分は自分を信じてたし、まあ、本当にバカにされた反面、いろんな人が助けてくれて、お前だったらできるよとか、はい、お前の苦手なところを手伝うから一緒に頑張ろうとか、だから自分が試合でミスして落ち込んだ時励ましてくれる仲間とかもいっぱいいたし、そういう面で本当に自分は運があったなと思うし、本当にだから運が良かったのは一番大きいですけど、龍鳳くんのその努力を1年2年の時の何やろうな、1、2年の間のこのためが、ためというかその時間がもう武器よね。そうよね、うん、すいません、僕が客観的に思ったのは、はい、青森山田で下やったと、うん、はい、そんな高校生ってめちゃくちゃおる、うんうんうん、日本に。高校生の時に、ああ、青森山田のトップぐらいしかプロにはなれへんなって思ってたよ。思ってた。僕も思ってたし、めちゃくちゃ。もちろん思ってた。みんな多分今も思ってると思う。ただ違うんだと。で、本当僕は今も下手くそなんですけど、逆に下手くそだからっていう、それが武器だと思ってて、高1からゼロからスタートして、本当に下手くそで、それを周りにいっぱい指摘されてきましたけど、本当にそれが今の自分の武器じゃないけど、本当に下手くそって、たくさんバカにされて、周りに本当にいろんなこと言われたけど、本当にそれを言ってくれて本当にありがとうって今思うし。うわぁ、かっこいい。アベンジャーズ出てなかった。
並んでない。それは負けるやろ。菊池流歩って。並んでない。並んでない。負けるさすがに。高1、高2で土のグラウンドやるじゃないですか。その時に帰りに道に思うんですよね、本当に。土のグラウンドじゃなくて、もう本当人工芝でサッカーやりたいって思って、あそこ練習したいし、本当にレギュラー立ちたいって思って、こう、夕焼けを見ながら走ってると、本当になんかこう、込み上げてくるものがあって、毎日。そこでほんま諦めへんのがかっこいいな、うん、そこで多くの高校生中学生はめげる方に行くのよ。行く、もう家帰りたいと、もうサッカーやめたい、もうプロなれへんと、うん、折れるのが大半の中、そこの気持ちを逆の方向、うん、絶対に見返すぞ、プロになってやる、そっちの強なんもんな、能力が強くなったっていうのが龍歩くんの力ですよね、うん、高校とかって上手かったら思春期までちょっと天狗なるやん。ああ、高校生。うまいがゆえに、俺も、この青森山田トップですね。って言って、もう練習せえへん人とかも出てくると思う。練習を手抜き出したよ。青森山田はないんちゃう？逆に。そんな人おらん。青森山田は。そんな人はいないんすか？いますよね。ちょっとなんかもう。いや、います、全然。あ、おるんや、やっぱり。やっぱりそれはあるある。はい。ちょっと一個いいの、はい、その、今思ったんやけど、はい、青森山田に行って1年、2年、こう、辛いことをこう経験するって、まあ、分かってたよ、強豪やから。で、それ、なんで青森山田に行ったのかなと思って、俺。俺、高校を選ぶとき、なんかそんな選び方せんかったから。なるほど、なるほど。まあ、でも一番は素直に、セレクションに落ちて、こう、見返してやりたいって気持ちが一番強かったのと、それとやっぱり山田に行かないと多分、プロにはなれないんじゃないかなと思って。はい。なるほど、なるほど。そうですね、一番。そしてまあ選手権にすごい出たかったんで、選手権に出れるとなったら一番確率高いのは青森山田だなって思って。なるほど。めちゃくちゃすごいやん、はい、えげつない、えげつない、かっこいい、かっこいいからこれしてんの。ゆうくん、え、出身はどこですか？僕、出身岩手です。岩手やっとちょっとまあ選手権でどこのチームが毎回出るかわからない、プロになるために選手権出ないというか、選手権出るって考えて青森に行こうっていうことですよね。はい、すっげえな。その時にそれを考えれるのがすごいと思うわ。僕中学校の時振り返ると、だって高校なんか別にどこでもプロになれるみたいななかった。それはほんま女のおっぱいばっか追っかけて。何にダサいダサい。ここが高校だから1年2年大変で毎日泣くようなことをしてる時に親はどんな感じやったんやろ。親はまあでも、最初は本当、セレクション落ちてダメって言われてたんですけど、まあ最終的に話し合ってくれて、まあ俺を後悔させたくないみたいな感じで、毎回してくれたんですけど、まあ親も半ばレギュラーになれるとも思ってないし、多分3年間ボール拾いだろうけど、頑張ってぐらいの勢いだったんですよね。高1の夏ですね、その僕、まあサッカーノート書いてて、まあさっき言ったことなんですけど、先輩にバカにされるとか、まあいろいろ書いてたんですね。その、毎日の日記に怖いとか、自信がないとか。はい、まあ、それを僕がランニングしてるときに親に見られてしまって、そう、もう親がもうお母さんが泣いちゃってお父さんに見せてみたいな、はい、まあ、そこからリオのことを辛いだろうけど何も言わないであげようっていうか、その気遣いじゃないけど言って、もう本当頑張っておいでしかもそこから言われてないですし、はい、まあでも本当に高校で親に対して本当になんかすごい1年目は申し訳ないと思ってて、責任感というか本当に、はい、来させてもらってるのにレギュラーになれない自分、はい、っていうの本当に辛かったし、本当申し訳ないなって気持ちがすごい大きくて、はい、だから本当、まあ、練習しない日とか、はい、ゲームをしてしまう日とか、はい、そういう日にすごい思うんですよね、罪悪感がして、はい、親は一般でお金も高いのに通わせてもらってるのに俺は何をしてるんだろうっていうのがすごい大きくあって、それで本当に親への感謝とかはすごい芽生えて、さらにそこでやっぱプロにさらになろうという、そうですね、プロになって本当に恩返ししたいじゃないけど、それが本当に強くて、まあでも親が岩手県近いんで青森に、はい、で、まあ試合見に来るとね、プレミアの試合を見たいもんね、やっぱり息子の。そうです、そうです、うん、いや、僕が1年生の時からずっとなんですけど、まあ、出てないとも分かってても、そうそうそう、まあ息子の顔がちょっとでも見れるっていう親心もありますし、そうで、僕はあれなんですよね、駐車場係だったんですよ、1年生の時。それ何係ですか、それ。そんな係。駐車場です。結構係が分断されてて。ああ、なるほど、なるほど。駐車場の係だから、はい、親がこう入ってくるんですよね、車で。岩手ナンバーが来ると。そうっす。いや、でも親だって思うじゃないですか、こっちも。はい、もうすごいで、嫌な気持ちになるじゃないですか。はい。でも、周りは俺の親って知らないわけじゃないですか。ああ、はい。でも、で、親が来て、本気で、こんにちはって言うんですよ、もう。はい。みんな挨拶しないとダメなんで、はい、
そのこんにちはって言ってる時の本当自分のなんか情けない感がすごい辛かったです。うわそれちょっとあれやね、やっぱ思春期っていうのもあるし。そうですね、周りの友達にからするとあいつスタメンちゃんの親見に来てるやんみたいな。あーそうですそうです、もうありますし、で親にこのうわ俺こんなんやねんすまんの、そうです全部の感情が全部全部すまんその感情。おはようございますじゃなくて間違ってそのすませんでしたって言っちゃう可能性あるよ。いや本書けるよ。いや本書ける。りょうくんノートやってるもん。ノートめっちゃ書いてる。あそうなん、ノートって魚、はい、あのノートや、あのノートよ。デスノートでしたっけ。なんで人これ深夜やつのことしてるやん。こっからでもこれでも終わりじゃないと思う。終わりじゃないよね。りょうくんこんなんで終わらへんねん。こんなんで終わったらりょうくんないねん。え、まだまだパフェの上のクリームの部分だけやねん。なんでそれ幅るまだ下のコーンは食べてないのよ。まだ空島行ってないってこと。空島まだ行ってない。金鳴らしてないんやからまだ。えぐ、おもろいわ。まだ見に食うたとこ。まだそこ。まだね。物語。じゃあ次。次回、りょうくんの大学からプロへの道に行きましょう。